父さんはずっと憧れのミュージシャンだった父さんみたいなパフォーマンスでたくさんのお客さんを熱狂させたいって小さい頃からなんとなく思っててでもあの日からそれがはっきりした夢に変わったんだあの伝説の夜に出会ってから 父さんのイベントいつも人気だけど今日は特にお客さんが多い気がする。 すごい,いつもよりうん今まで見たどんなパフォーマンスよりもかっこいいこんなにたくさんの人が父さんたちのパフォーマンスに圧倒されて人がいっぱいで苦しいくらいなのにみんな盛り上がって私ももっと熱くなりたいって思えてきてやってみたい私もいつかこんなイベントをやってみたいううんやってみせる このラッドウィーケンドを超える最高のイベントをいつか絶対にやってみせるはいコーヒーお待ちどうさまそれがまだなんだずっと探してるけど 見つからないんだよねうーんいい人だったんだけどラッドウィーケンドを超えるイベントをやりたいって話したら無理だって返されちゃってまあ普通やっぱりそうだよねでも 私絶対超えて見せるからよし、片付けはこれでオッケー。父さん、カフェタイム終わったから出かけてくるね。あ、まあ、また路上ライブか。他のミュージシャンと喧嘩するんじゃないぞ。分かってるってば、もうそんな子供じゃないのに。じゃ、行ってきますおう、気をつけてな。 よし、マイクもバッチリだしそろそろ歌おっかなー <laughs> みんないつもありがとう今日も思いっきり歌っちゃうねうん喉の調子もいい感じお客さんも増えてきたしもっと盛り上げていこう すごいかっこいいな路上であんな堂々と歌えるなんて私もあんな勇気があったら <laughs> ふ今日もみんな乗ってくれたし最高のパフォーマンスができた気がするでもまだまだ足りないよねもっと練習しないといけないし何より 一緒にイベントをやってくれる相棒を探さないとだしいやいや大変だけどやってやろうじゃん私はラッドウィーケンドに負けない最高のイベントをやるんだから何急にスマホが光ってアンタイトルこんな曲入れてたっけあ眩しい ここどこどこかのカフェでも私さっきまでスクランブル交差点にいてな何ここどうしよう知らないところに来ちゃったあ、誰あすみません私そのあもしかしてこのお店の子悪いんだけどここがどこだか教えてくれない変な話なんだけど 気がついたらここにいてあ、あの実は私も気づいたらここにえ、あなたもいらっしゃい、小羽あんえ、み、みくちゃんそれにどうして私の名前やっほ俺たち、二人のこと待ってたんだよぷっ <laughs> いきなりのことで覚えてると思うけど小ハちゃんとアンちゃんに会えて嬉しいわええー、ーレン君とメイコさんいやおかしいでしょミクたちと話せるわけないしこれって夢ううん、うん、ここは世界だよ世界そう君たちの思いでできた場所それが 世界なんだ思いでできた場所そうよそして世界で存在の思いを見つけた時その思いから歌がなれるのだから俺たちは君たちに本当の思いを見つけてもらうためにここにいるんだ本当の想い歌が生まれるあーごめん何言ってるのか全 全然わかんないあまあそうだよねでも今はわからなくて大丈夫だよそのうちきっとわかるからさ世界の僕も本当の思いもね本当の思いそんなの私にあるのかなやりたいことも見つからないのに。 お金はやりたいことないのあそのわ私夢とかもないしだからうんそうじゃあアンは私私はもちろん伝説を超えたいって思ってるで伝説そう中学の時に見た。 ラッドウィーケンドってイベントを超えるって決めてるんだもうすっごい熱いイベントで界隈じゃあの伝説のイベントは絶対に超えられないって言われてるんだけどでも絶対に超えてみせるすごいかっこいいねそう照れるなでも私なんてまだまだだよ練習もまだまだ足りないし相棒も見つかってないし。 それでもやってみななくちゃ始まんないからさ今は毎日路上で歌ってイベントにも出て腕磨いてるんだやってみなくちゃ始まらないそっか私も悩んでないで始めてみたら何か変われるのかなかもねでも気が向いたらそういう風にやってみるのも悪くないんじゃない 二人でならちゃんと思いを見つけられそうだねえっ光がままた思いが一緒ならきっとまた世界で会えるよだからおいアン起きろこんなとこで寝てたら風邪ひくぞ。 いつの間にってもうバー響の時間急いで準備しないとアンがここで居眠りなんて珍しいな疲れてたのかそんなことないと思うけどなんだか不思議な夢を見てて夢うんなんだか誰かと話してた気がするんだけどあんまり覚えてなくてまあいっか 私、わ出してくるねあれ私、いつの間に寝ちゃってたんだろうなんだか夢で素敵な子に会って話した気がするけどうーんあんまり思い出せないやでもなんでだろう何か。 新しいことが始まる気がする。